皆さんはループデックというデバイスをご存知でしょうか？こちらは一言で言えば PC 作業を超快適にしてくれる拡張デバイス。今回はそんなループデックのおすすめ使用法から設定方法まで徹底的に解説していきます。どうもこんにちは、ウシャスライムです。それではお付き合いよろしくお願いいたします。そもそもループデックとは何でしょうか？ループデックは左手用デバイスとか拡張キーボードなどと呼ばれるもので、こちらに様々なショートカットを割り当てることで PC 操作を爆速かつ快適に行うことができるようになるというデバイスです。ループデックを1台デスクの上に置いておけば、今までは両手を使わなければ押せなかった複雑なショートカットキーやマウスを操作しなければ起動できなかったものが指1本で超簡単にできるようになるのです。さらにループデックにはボタンのみならずつまみまでついています。皆さんがご自身の指を2本動員した暁にはあまりの可能性にそっとしてしまうことでしょう。というわけで今回はそんな無限大のポテンシャルを秘めたループデックの使い方からちょっと癖のある設定方法まで徹底解説していきます。これからループデックを購入しようか検討している方も、すでに購入したけど設定方法で挫折しているという方もぜひ参考にしてみてください。ちなみにループデックにはいくつかの種類があって、クリエイター向けのゴリゴリキーボードのループデックプラス、キーボードとタッチパネルが融合したビッグサイズのループデック CT、 そしてタッチパネルの美味しいところだけを持ってきたループデックライブの3種類があります。今回僕が紹介するのがループデックライブ、コンパクトなタイプのものです。まずはこちらのループデックライブについて詳しく見ていきましょう。本体は1枚の板みたいな感じになっています。表面はディスプレイ、つまみ、物理ボタンの3つのグループに分かれているような感じになっています。ディスプレイは 3×4 で12個のブロックに分かれています。PC と接続すると割り当てたショートカットやアイコンがディスプレイ上に表示されます。この12個のブロックはそれぞれがタッチパネルになっており、軽く触れるとブンとループデックが振動してキーを発動させることができます。つまみは 3×2 で6つ搭載されています。つまみでは回す動作と押す動作ができます。つまみを回すとかなりコリコリする感触があります。例えばつまみにスクロール機能を割り当てれば、ホイールを回すことで上に行ったり下に行ったり、あるいは右に行ったり左に行ったりというような操作を簡単に行うことができます。押す動作についてはディスプレイと同様に好きなショートカットを割り当てることができます。結構硬いのでシンプルに力がいります。物理ボタンについては二重丸のようなものと1から7までの計8つのボタンが搭載されています。こちらにもディスプレイと同様に好きなショートカットを割り当てることができます。押し心地はカチカチしていて硬い感じがありますが、かなり押しやすいボタンになっています。何かキーを割り当てている場合には文字の部分が光り、何も割り当てていない場合にはボタンは何も光りません。とにかく使い切るのはほぼ不可能と言っても差し支えないほど、ループデックライブにはたくさんのボタンが搭載されているということです。ここからは僕が実際に愛用しているループデックのおすすめ使用方法を5つ紹介していきます。使い方 ① ショートカットキーの入力。世の中には様々なショートカットキーというものが存在しています。代表的なのがコピー&ペースト。コピーはコントロールプラス C、ペーストはコントロールプラス V というように複数のキーを同時入力させることで様々な便利な機能を発動させることができるのがショートカットキー。しかしいくら便利になるとはいえ、すべてのショートカットキーを覚えておくのはちょっと自信がない。他にもキーが3つ4つ必要だったり、両手を使わないと入力ができないものなんかも使うのがちょっとめんどくさい。そんな時、手元にループデックがあればすべて解決。タッチパネルに好きなショートカットキーを割り当てておけば、左手でちょっと触れるだけですぐに発動させることができます。ディスプレイには画像やテキストを表示させておくこともできるので、使いたいショートカットキーが一目瞭然である点も素晴らしい。僕がよく使用するのは、ブラウザで間違って閉じちゃったタブを開き直すコントロールプラスシフトプラス T、それと Firefox の画面をスクショするコントロールプラスシフトプラス S。
他にも入力した文字をすべてカタカナにする F7、すべて半角カタカナにする F8 を登録してあります。使い方 ② ソフトの立ち上げ。通常ソフトを立ち上げるためにはデスクトップ上にあるアイコンをクリックする必要がありますが、ループデックがあれば片手で楽々ソフトを立ち上げることができるようになります。例えばネットサーフィンがしたくなったらタッチパネルを押せばいいし、動画編集ソフトを起動したくなったらタッチパネルを押せばいい。PC の設定が開きたくなった時もタッチパネルを押せばいい。まるでスマホでアプリを開くかのように PC でもアプリを立ち上げることができるようになるので PC 操作が圧倒的にはかどります。使い方 ③ 点キー。ループデックはなんと点キーにもなってくれます。例えばこの7のボタンに点キーを割り当てておけば、数字入力がしたくなった時にボタンを押すだけで点キーモードにすることが可能です。タッチパネルなので軽く触れるだけで入力することができます。つまみを押せば記号まで入力することも可能です。左手用に点キーが欲しいと思っている方は代わりにループデックを導入してみるのも良い選択肢になるのではないでしょうか。使い方 �4 PC の音量調整。ループデックに備わっているつまみ。これを最も無駄なく活用できると言っても過言ではない機能。それが PC の音量調整です。通常の場合、PC の音量を上げ下げするためには、スタートバーから音量ゲージを上げ下げすることになります。しかしこれはありえないくらい手間。音量調整ができるキーボードもありますが、快適とは言い難い。かつては僕も PC の音量調整をするためだけのデバイスを購入しようか検討したくらいです。そんな役割を十二分に果たしてくれるのがループデックのつまみ。これを回すだけでなんということでしょう。あっという間に PC の音量を上げ下げすることができました。つまみの1コリコリは音量の1なので非常に直感的。しかし勘のいい皆さんであれば思ったかもしれません。つまみ5つ余ってますやん。これではつまみを持て余していると言われても言い逃れができません。ただここで終わらないのがループデック。なんと音量ミキサーモードが存在します。例えばこのボタンに割り当てておけば、ここを押すだけで瞬時に音量ミキサーモードに切り替わります。音量ミキサーモードでは最大で5つのアプリケーションの音量バランスを自由に変更することができます。そのためゲームの音量がちょっとでかいなと思ったら、そのアイコンが表示されているつまみを回せばゲームの音量だけ小さくすることができますし、通話相手の音が小さいなと思ったらディスコードの音量だけ上げるなんていうことが可能になります。これならループデックに備わる6つのつまみを持て余すことなく音量調整を自由自在に行うことができるのです。通話をつなぎながらゲームをしている時なんかにドンピシャの機能です。さすがライブという名前なだけありますね。使い方 ⑤テキストの入力。地味ながらも一度使うと手放せなくなってしまうのがテキスト入力機能。その内容は非常にシンプルで、入力したい文字列を登録しておくだけ。すると長文だろうと一文字だろうとタッチパネルを一度触るだけで好きなテキストを入力することができます。僕自身はこれで入力の仕方がわからないけど結構頻繁に使う矢印や下向き黒塗り三角のようなテキストを割り当てています。他にも絵文字や顔文字を登録しておくこともできるので、頻繁にテキストを使用するという方には非常に重宝する機能です。そんなわけでおすすめの使い方を5つ紹介してきましたが、実はこちらのループデック、そもそも自分でキーを割り当てなくとも便利に使用することができるのです。それがプロファイル機能。ループデックはクリエイティブに特化したデバイスとなっており、基本的な動画編集ソフトや写真編集ソフト、配信ソフトなんかのプリセットが初めから用意されているのです。例えばループデックの設定画面から自分が使いたいアプリケーションを選択すると、便利なショートカットなどがすでにディスプレイに割り当てられており、あとは使うだけ。僕が普段使用している動画ソフトダヴィンチリゾルブであれば、つまみを回すだけで再生停止ができたり、クリップが選択できたり、シークバーを移動させたりすることもできますし、ショートカットキーもびっしり割り当てられているので、これ1台ですぐに編集作業に取り掛かることができるようになります。ループデックアプリに項目がないソフトの場合でも、大抵は検索をかけると無料で用意されているので、使用したいアプリのプリセットがあるかどうかあらかじめ調べておくのがおすすめです。
最後にループデックの設定方法を紹介していきます。というのも、こちらのループデック、設定がめちゃめちゃわかりづらい。僕自身もループデックが手元に届いて、よーし最強のループデック作っちゃうよーんと思ってアプリを立ち上げたら絶望しました。この動画を見ている皆さんにはこんな気持ちは味わってほしくない。あるいはすでに絶望してしまった皆さんを救いたい。というわけで早速ループデックをカスタマイズしていきましょう。まずはループデックアプリを起動します。これがなければそもそもループデック自体を使用することはできません。ループデックの公式サイトからインストールしましょう。インストールするととりあえず何かのチュートリアル的な画面が進むので適当に終わらせましょう。するとホーム画面が表示されます。ループデックアプリには現在クラシック UI と新しい UI の2種類が用意されていますが、個人的にはクラシック UI がおすすめです。なので今回はクラシック UI を使用して進めていきます。早速設定をする前に、まずはループデックのイメージをつかんでください。構造としては先に箱を用意してから中にいろいろなショートカットを詰め込んでいくというイメージです。それでは早速箱となるワークスペースを作っていきます。ワークスペースは右側にあります。ここのプラスボタンを押して新規ワークスペースを作成しましょう。名前は適当に決めてください。そうしたら箱であるワークスペースを下の物理ボタンのどこかに割り当ててあげましょう。1から7のどこかにドラッグ&ドロップします。今回は1ボタンに箱というワークスペースを割り当ててみました。ちなみに一番左の二重丸みたいなところに割り当てたい場合にはワークスペース横の歯車のボタンを押してホームワークスペースにチェックを入れてください。というわけで無事に空っぽの箱が用意できたので、この中にいろいろなショートカットを割り当てていきましょう。ショートカットは左側の列から選択していきます。例えば特定のキーを割り当てたい場合にはデスクトップのキーボードショートカットから好きなものを選んでドラッグしてタッチパネルのどこかにドロップしてあげれば割り当て完了です。思う存分割り当てていきましょう。この一覧にはない操作を割り当てたい場合には左側のカスタム欄のプラスボタンを押すと自分だけのショートカットを作成することができます。押したらここにショートカットの名前を自分で入力しましょう。そして下に割り当てたい操作を指定します。ショートカットキーならキーを押して登録。アプリを立ち上げたい場合にはショートカットの部分をクリックして実行を選択したら参照で好きなアプリを選択。テキストの入力を登録したい場合にはここからテキストを選択してここに好きな文字列を入力。お好みでアイコンも登録することができます。これで保存を押せばカスタム欄にさっき登録したショートカットが表示されるようになるので、これをいつもの要領でドラッグ&ドロップ。これで自分だけのショートカットも割り当てることができました。3×4 のタッチパネル使い切っちゃったという場合には、もちろん最初の要領で新しい箱となるワークスペースを作ってもいいですし、ページを増やすことも可能です。ページを増やす場合には、タッチパネルの部分を適当にクリックすると、画面の下の方に新規ページを追加という欄が出てくるので、ここを押して追加してあげると、また新たに12個の操作を割り当てることができるようになるのです。実際の操作としては、タッチパネル部分を指でスライドさせると、ページを移動することができます。今度はつまみにショートカットを割り当てていきましょう。画面に表示されているつまみ部分をクリックすると6個あるつまみそれぞれの割り当て画面が表示されます。さっきと同じように左側から割り当てたい操作をドラッグ&ドロップしていきます。つまみの場合は回転調整というところからショートカットを選択しましょう。つまみを回した時の操作を割り当てたい場合には回転の調整。つまみを押し込んだ時の操作を割り当てたい場合にはプレス機能という欄にショートカットをドラッグ&ドロップしてください。もちろん自分の好きなショートカットを割り当てたい場合には先ほどと同じようにカスタムという部分のプラスボタンを押すと新たなショートカットを作成することができます。先ほど箱となるワークスペースを割り当てた1から7のボタンには直接ショートカットを割り当てることも可能です。僕の場合は5に F8、6に音量ミキサー、7には天気を割り当てています。数字ボタンに割り当てたい場合には数字ボタンがある部分を一度クリッ
クして、左側のショートカットを直接好きな数字のところにドラッグ&ドロップしてあげれば OK です。ちなみに画面右上にあるダイナミックモードというものをオンにすると、動画編集ソフトなどを立ち上げた際に自動的にそのアプリ専用の設定に切り替えてくれるという機能です。これで基本的な操作方法は完璧です。というわけで今回は PC 作業が超便利になるループデックについて紹介してきました。皆さんもこちらのデバイスを導入して圧倒的に便利な PC 生活を手に入れてください。何か設定等でわからないことがあればぜひコメントしていただければお答えさせていただきますのでお気軽に。この動画が良かったと思ったら高評価、コメント、チャンネル登録よろしくお願いいたします。他にも Twitter 等やっておりますのでフォローしていただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。